よう、旅人じゃないか。久しぶりだな。今日は何が食いたい？黒瀬スズキの唐辛子煮込みだ。はいよ、そこで待っててくれ。すぐ作ってやる。ありがとう、ウー師匠。ちょうどあなたたちのことを考えてたところなんだ。私たちの心って通じ合ってるのかもね。あ、なんだ、シャンリンはオイラたちのことを探してたのか？うん、ちょうど相談したいことがあってね。ここに来る途中に街中を見たでしょ？今、リーユエは月酔い祭の準備をしてるんだ。月酔い祭…それもリーユエの伝統的な祭りなのか？そうだよ。月酔い祭は私たちリーユエ人が秋の名月を祝うための大きなお祭りなの。おじいちゃんやおばあちゃんたちの話によると、数千年前の仙人たちはこの時期に仙道を追い求めてたんだって。今は昔と違って、月酔い祭期間中はたくさんの美味しい料理を食べて、友人や家族と会い、月や花を鑑賞するって感じに、そんな大層なものじゃなくなったんだけど、でもみんなが楽しめるし、その方がいいよね。オイラにとっても楽しそうな祭りだな。パイモンは美食家だから、きっと月酔い祭を満喫できると思うよ。おい、オイラの味覚に何か問題があるっていうのか？そうだ、二人とも今時間空いてるかな。私、今年の料理王決定戦に参加するんだけど、二人には私の相談役になってほしいの。それはいい。友達からの助言は新しい発想を与えてくれるもんだからな。料理王決定戦？リーユエにはそんな大会があるのか？ああ、そっか、まだ知らなかったんだね。毎年月酔い祭にはテーマがあってね、七星がそれを決めてるの。今年のテーマは食と山河。七星はテーマに合った催しを、つまり料理大会を開こうとしてるってわけ。食と山河、美食と故郷の景色か。いいテーマだな。うん、私もそう思う。陽光さんが考えたんだって。さすがだよね。あの人って普段からいろんなこと考えてるみたいだし。料理王決定戦に参加したいんだけど、実を言うと新しい料理が全く思いつかなくて、これだっていうものがあってもそれを毎回味見するのも大変だし、あれこれ悩んでたらどれがいいのか分かんなくなってきちゃってね。そこで二人には料理のアイディアを集める手伝いをしてほしいの。普段の考えに縛られることなく、いろんな人から話を聞いて
今回の料理にはさまざまなアイディアを詰め込みたいんだ。お安い御用だ。オイラたち友達が多いから楽勝だよな。お、自信満々だね。ひひ、それほどでも。じゃあ注文したものを食べ終わったら、リーユへの友達を探してそいつらに話を聞いてみようぜ。うん、期待してるよ。グオパーが戻ってきたらみんなで出発しよう。お待たせ、黒瀬スズキの唐辛子煮込みだ。うわ、いい匂い。遠慮せず食ってけ。うん、うまい。やっぱりこういう天気の日はピリ辛料理がぴったしだな。うちのシャンリーは世話が焼けるだろう。外にいるときはどうか面倒を見てやってくれ。もうお父さん、そんな言い方ないよ。お前のことは俺が一番よく知ってる。外で好き放題せずに旅人のことをよく見習うんだぞ。安心しろ、オイラたちは友達だもんな。助け合うのは当然だ。ゴーパーが戻ってきたみたいだね。外ででんぐり返しして遊んでるみたい。じゃあ準備ができたら出発しようぜ。いざ。面白いアイデアだったらクータオに聞くのがいいんじゃないか。きっとあいつならオイラたちの期待を裏切らないと思うぞ。クータオのところに行ってみよう。ん？誰か私の名前を呼んだ？なんとバイモンちゃんと旅人じゃない。それにシャンリンも。確かにフータオなら適任かも。話が見えてこないんだけど、私に何か頼みたいことでもあるのかな。フータオ、あなたの好きな料理を教えてくれる？料理？突然そんなこと聞かれてもパッと答えられないな。フータオも言葉に詰まることがあるんだな。珍しい。どんなにお利口な鳥でも閉店時間があるのは当然でしょ。私もそうなの。鳥閉店、早速何言ってるんだ。そうだよ、そんなに深く考えず好きな料理を言ってみて。今いろんな人にそれを聞こうと思ってるの。なるほどなるほど、新しい料理でも作ろうとしてるの。それならあまり変な料理は作らないでほしいかな。水煮魚、それからエビ蒸し餃子があれば十分。水煮魚にエビ蒸し餃子、なんだか普通すぎじゃない？普通だけど普通じゃないよ。考えてみて、水煮魚は熱々ピリ辛で銅の料理。この料理にエビ蒸し餃子を追加するとエビ蒸し餃子は聖になるの。どう？わかるかな？どう？あ、動く料理は得意だよ。キノコとスライム。そういうのじゃないって。料理は物でありながら独特な雰囲気があるでしょ。水煮魚を見つめると赤色とピリ辛が目と鼻を刺激する。
つまりどう？エビ蒸し餃子は透き通っていて、優雅な香りを漂わせてる。つまり性。銅と性を組み合わせることで、梅にウグイスのように絶妙な仕上がりになるんだよ。理屈はよくわからないけど、なんだかそれっぽい。銅と性が相まって絶妙な仕上がりに。野菜とお肉をバランスよく取り入れ、しょっぱさと甘さでどちらも補い合うってことか？その通り。ただ食事には甘いものが出ないこともあるからね。その部分は私がうまく簡略化しておいてあげたよ。そういうことだったんだね。最初は冗談に聞こえたけど、いいヒントになるかも。さすがフータオ、ありがとう。でたらめな理屈を言うことに関しては、講談師もフータオには勝てないだろうな。まあ褒め言葉として受け取っておくよ。ほう、やっぱり旅人は分かってるね。天地万物生じる点、味覚いろいろ、それぞれに規則があるの。分かる人には分かるんだよ。これが旅人もそういうのなら、これはちゃんと参考にしないとね。じゃあフータオへの質問はこれくらいにして、次はフボクロに行こう。フボクロ、まああそこの人なら面白い答えが返ってくるかもね。暇なのか。どうあ、白術が変な声になっちゃったぞ。こら、首を見ろ。あ、なんだ、長生が喋ってたんだな。皆さん、今日は薬をもらいに来たのですか？いや、今日はお前らに話が聞きたくてな。料理について質問しに来たんだ。私、今度料理大会に参加するの。そこで二人に、あ、いや、三人の好きな料理を教えてもらいたいんだ。へえ、小娘にしてはよくわかってるじゃない。わかった。手伝ってあげる。好きな料理？全部同じ味しない。ナナの味覚には少し問題がありまして、味がわからないのです。皆さんどうぞお気になさらず。大丈夫、そのことは私も知ってるから。それでもナナにだって好みはあるでしょ。どんな感じの料理が好きなのかな、教えてくれる？どんな感じ？食感？うん、食感はある。冷たいココナッツミルクが好き。
ココナッツミルクは飲み物だから参考にならないよな。あなたたちは好きな料理を教えて。私は食べやすい肉料理が好みだ。私も長生と同じですね。ただここに薬をもらいに来る多くは子供や老人で、そういった人たちにとって大きく切り分けられた肉や海鮮は噛みにくく消化に悪かったりします。料理を細かく切り分けていればそれもだいぶ良くなるんですけどね。それから風邪をひいた方や喉を腫らしてしまった方も多くいらっしゃいます。そういう方々ですと脂っこい料理は食べにくいので、栄養面も考慮しつつ汁物をよく勧めたりしていますね。なるほど。例えば薬膳料理とかかな。薬膳は苦手。すみません。ここのところどうも薬をもらいに来る人が多かったので、少々考えが偏ってしまいましたね。もっともそうなったのもここ最近の気候変動が原因なのですが。でも参考になる話だったと思うぞ。季節のことを考えて、さらに年齢問わず美味しいと感じる料理がいいのかもな。薬膳料理は家庭料理よりも栄養を考えて作られてるの。普段私は薬に重点を置かないけど、今回は大会だからね。味と健康をうまく両立すればきっと評価も上がるはず。深みがあればもっと良くなる。みんな喜んでくれる。とっても参考になったよ。ありがとう。うん、役に立てて嬉しい。さすが先生だね。視点が違うもん。すごく勉強になったよ。そんなに褒めないでください。人からの助言をちゃんと聞くとはいい料理人だ。シャンリンは料理の研究が大好きだし、まさに料理に人生を捧げてるって感じだよな。人にはそれぞれ趣味があるでしょ。私の場合はそれが料理だっただけだよ。いつもは一人で新しい料理を考えてるんだけど、今回はいろんな発見があって楽しいな。絶対みんなが驚くような料理を作ってみせるよ。ためになる話が聞けてよかったな。よし、この調子でどんどん聞いていこうぜ。変わった考え方をする人、思いやりのある人には聞いたから、次は舌が肥えてそうな人に